晴れ時計お料理の時間でございます。お待たせしました。今日は何でしょうか。何でしょうか。読めない、まず読めないですよ。何ですかこれは。はい、食べたいというお声いただきました。作っていきましょう、ね、じゃあ、オッケー。今読めるのは四川は読めるね。四川読めますね。これハングルでしょ。ハングルっていうのは韓国語でしょ。他が、グラムとカロリーだけ読めます。ちょっとグラム見てみますか。はい、うん、読めない。あ、でもこの辺が読めんじゃない。袋麺、チャパゲッティ、チャパゲッチ線、チャパゲッチ、チャパゲッティ袋麺、ーラーメン的な、焼きそば的なものかな。ちょっと何をおっしゃってるのかわからないですけれども、はい、じゃあとりあえず、はい、携帯で、あ、ちょっと頼ってみましょう、はい、じゃあ、ね、あるんです、そういうのがね、はい、あるんです。皆さんもやってみてください。はい、あ、これ見えるかな。そうなんだ。そう、こういうので、スパイシー四川。今一瞬なんかチャパゲティ出てる、多分この白が、ね、あ、ここにあるわ、うん、ここの下のちっちゃい文字が、うん、あ、出ました、スパイシー四川って書いてあって、ここが、棒は多分これちょっと四川を読んじゃってますね。そうですね、チャパゲティ、チャパゲティという商品ね。こっちもチャパゲティ、はい、これもっていうことだよね。ゲッティ、チャパゲティ、やっぱチャパゲティはチャパゲティですね。あ、オリーブオイルって書いてある。これはオリーブ、オリーブオイル、オリーブか、リーブ、オリーブ、オリーブ、うん、これ映ってるのかな、うん、はい、あ、ギリギリ映ってます。オリーブ、じゃあちょっとチャパゲティ、チャパゲティと読むそうです。これ赤いのと白いの、辛いとかそういうことかな。作り方が、あ、作り方出ます、見えます。水600ml を沸騰したら麺とフレークを入れて、さらに5分煮ます。火を切って、水8スプーンくらいだけ残して、難しいこと言ってんの。これは皆さん珍しいですよ。ちょっと水を残して、8スプーンって何、水を捨てます。ちょっと捨てろってことね。で、顆粒スープと流星スープを入れて、よく軽くお召し上がりください。さあ、同じようなことでしょうか。ちょっとちっちゃいです。はい、同じく 600g 煮込みます。5分煮ます、また水ちょっと残して、同じもの、顆粒スープと、こっちはオリーブ調味油になっております。それを入れます。好みに応じていろんなお野菜どうぞ。はい、やってみましょう。やってみたいと思います。よろしくお願いします。やっていきたいと思います。作っていきたいと思います。はい、はい、はい、じゃあ麺が茹で上がりましたのでね、なんか同じ感じがします、はい、まだもう見た目も一緒ですね。 じゃあこっちスープを混ぜていきたいと思いますよ。黒、色はあれ、うわ、すごい匂い一緒だな。え、匂いすごい一緒だな。
あ、本当だ、すごい、匂いがすごい。へえ。私は何だろう、これは辛そうなラー油みたいな色してますよ。よし、チャパゲッティ、何それ。こっちは四川チャパゲッティです。こっちはノーマルチャパゲッティ。オリーブ、オリーブ、オリーブ、はい、オリーブチャパゲッティ。はい、じゃあ食してみたいと思います。チャパゲッティいただきたいと思いますよ。じゃあどっちからいこうかな。じゃあまず自分が作ったやつからいこうかな。そうしましょうか。じゃあ俺は四川辛い方からいきたいと思いますよ。よく絡めてね。鶏橋ですからね、これね。全然混ぜたら色、本当にちょっとね、写真まではいかない、ちょっと白多かったかな、写真まではいかなかったです。こっちがぴったんこかな。ちょっとまずジャブで、よし、じゃあいただきます。いただきます。どれどれ、チャパゲッティ、人生初チャパゲッティですからね。はい、うん、いただきます。マジで何の匂いか分かんないけど匂いする。うん、独特な匂いが、カレー。あ、おいしい。これカレー想像してたよりなんか、普通にうまい。うん、四川食べて、四川カレー辛いです。マジさん、これ普通にうまい。はい辛いそうです。これよく絡めましょう。見た目はね、同じです、うん、見た目一緒ですね、うん、そんなことが起きるのでしょうか。あ、うん、辛い、ピリ辛、よく絡めたらですね、うん、ほら、はい、見た目一緒です。私は次はオリーブ。多分何も感じないですよ、それ。本当に。いただきます。いただきます。オリーブ美味しい。うん、オリーブ美味しい、うん、辛くない？辛っ。辛いよね。さすが四川だけはありますよ、これ辛っ、うん、え、じゃあ他のが一、具材とかがもし一緒だとしたら、うん、最後のあの辛みの油か、そうね、オリーブオイルかでこんなにこんな違うもんだね。なかなかピリピリ、なかなか、うん、辛い。私は四川好きですね。うん、私オリーブだな。でも俺あれだったかもな、うん、そしたらやっぱ汁はね、うん、もう海苔さんぐらいがちょうどいいかも。あ、ちょっと多かった、うん、これ俺のちょっととろみが弱なんで、辛みが麺の色違うもんね。ほんとだ、違ってきました。ほら、こっちの方が。ほんとだ、多分こっちが正解の量。うん、辛い。先生も辛い辛いって言ってますよ。うん、オリーブ美味しい。なんか目玉焼きのっけて食べてる人もいました。へー、あー、焼きそば感覚なんだろうね、きっとね。あのね、ソース味ではないです、うん、ソースではない、うん、でも香辛料の味が、うん、うん、すごいする。まあ焼きそばのイメージっちゃイメージか。まあ色味だな、うん、なんて言えばいいんだろう、ね、ジャージャー麺は違う味。ジャージャー麺、ジャージャー麺、まあ、似てる、混ぜ、混ぜ、ジャージャー麺もでもこんなにシルシルしてないもんね。でもあの思ったよりは普通にうまい、うん、うまいなんていうか、あのジャンルでした、うん、チャパゲッティ。でも韓国風のジャージャー麺っていう説明。ジャージャー麺。へえ。そうですね、シルシルしてないし、本当、うん、ジャージャー麺はシルシルしてないし、うん、まあ。ジャージャー麺自体も混ぜるの全般ジャージャー麺って言ってる可能性があるんで、うん、ああ、ジャージャー麺の定義はね、うんうん、じゃあジャージャー麺の一種なのか、うん、
カレーオリーブ帰ってまいりました。お帰りなさい。あでも、うん、ちょっと癖に慣れてくるとちょっと癖になるかもしれない。確かに、面白いですね。まず基本的にね、これ水が、まあ、見た目でいくと水あんま多く感じないけれども、うん、あの見た目より味濃くないです。まずそうだね、ま、こんなに色が濃いけど、うん、そこまでしょっぱいとか味が濃いっていう感じではない ね、 そうですね。焼きそばでこれだったら大変でしょ、うん、だってトロットロだろうな。ソースでこれだったらソースじゃないもんね。だってソースじゃないや。うん、おいしい。いや想像できなかった。途中まで、うん、袋麺のラーメンの作り方、うん、でお湯を捨てて突然粉を混ぜたらこれになりました。急になりました。微妙なこのお湯の捨て加減がね、そこは難しいかもしれない。難しいですね。うん、ございました。大変おしゅうございました。ありがとうございます。はい、こっちは、チャパゲッティオリーブ、こちらが四川チャパゲッティでございました。はい、はいはい、今日もとっても美味しかったです。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。また明日。